5月7日雨。週間天気はずっと晴れだったくせに、ご丁寧に今日だけ雨だ。何かが始まるとき、何かが終わるとき、どことなく私はいつも間が悪い。晴れてれば少しぐらい気持ちが前向きになるのかななんて思ってはいたものの、まあ今はそんな気分じゃないから、今回ばかりは私の間の悪さに感謝しようと思う。私は3ヶ月前、4年間好きだった人と別れた。私はその彼のことが好きだった。大好きだった。とはいえ、よくある浮気されたとか、そういう原因があったわけではない。ただ今年、30歳を迎える私にとっては、浮気されたことと同じくらい、将来が見えないことが大問題だった。なんなら浮気でもしてくれた方が、このクソ男め、って、踏ん切りがついたかもしれない。好きと現実の間は、基本的には好きが支配してくれていて、まあいっかってなるようになったりする。でもそれがだんだんと、本当にこのままでいいのかという現実が私の心を蝕んでくるのだ。私は彼が好きだった。本当に大好きだった。でもそれと同時に、好きだけじゃ超えられないことがあるってことを知ってしまった。だから別れた。別れたまではいいものの、大好きだったからこそ別れて今までが嘘だったかのようになくなってしまうのを理解はしているけど、体が拒否しているのか、私はまだ一度も泣けていない。三流映画で号泣できて、ちょっとお酒を飲めば泣き上戸。何かとすぐに泣けるこの私がだ。何をしても、誰と会っても、なんだか良くない感じで、大の大人がこれじゃさすがにまずいなって思ったから、ちゃんとしなきゃと思って飛び出した。彼と初めて遊びに行った日と同じ電車に乗った。私だけが止まったみたいに一人ぼっち。5月7日。雨。私は今日、愛してるを終わりにしようと思う。私に鍵かけて空見上げ笑ってた。あの音が、ああ響く部屋の隅っこで、ああなければ楽になれた。エンドロール昇る朝日、あの日の私はもういないの。それでも全部全部きっと、あなたのことだけはずっと綺麗なままで記憶に生き続ける。繋いだ両手も触れた体も愛しさも全部全部きっといつかは忘れ、せめて二人を彩った日々たちへ。正義通りの最後になった。あの映画と違ってた。
楽になれた。ドラマチックにならないよ。愛してるわ、もう聞こえないの。それでも全部全部きっとあなたのことだけはちゃんと愛してた、愛してた、愛してたんだよ。繋いだ両手も触れた体も紡ぎ合ってもそれだけで、それでも全部全部きっと